道保川公園は神奈川県相模原市にある公園。道保川公園は道保川の水源と横山丘陵の自然を都市緑地として保全しながら水と緑が一体となった自然との触れ合いの場として活用するために風地公園として整備された。身近に野鳥や植物の観察を体験しながら自然への認識を深め生きた環境学習。 野外教育の場として活用している。四季を通じて、沢の水場に集まる、様々な野鳥たちを観察することができる。沢の水に集まるウグイス、ルリビタキ、メジロ、シジュウカラ、カワセミを、はじめ約40種類の野鳥が観察でき、鳥たちのサイズリを聞くことができる。沢を下る流れに沿って、時生の山野草を観察することができる。石章、クレソン、 セリ、アシ、ツリフネ草、ヒロハコンロン草、シャガ、スミレ、フキなどの植物が観察できる。緑深い森の中を遠路に沿って進めば、森の生き物たちと触れ合いながら心地よい散策ができる。全体的に、竹林、クヌギ、コナラ、白柿、スギ、クスノキ、クリ、ウメ、ヤマザクラなどや、イノツゲ、ヒサカキ、ヤブツバキ、マユミなどの低木類が自生しており、 夏にはセミ、クワガタ、カナブなどが見られます。四季を通じて、木々と昆虫の織りなすドラマを観察することができる。沢から湧き出した水は、集まって小川となり、水生植物が成長したり、水辺に住む、生き物たちの絶好の住みかとなっている。沢沿いから、小川沿いの水辺ではセリ、クレソン、ガマ、アシ、希象部、スイレン、シャガ、石晶などが植栽されており、 土壌、サワガニアブ油ハや、カエル、ザリガニ、カワニナ、トンボ、鳥類などの水辺の生き物が観察できる。年中無給料駐車場とも、開園時間内のみ、利用できる道保川公園は、動物や植物の生態系を維持するため、ペットを連れての入園は禁止されている。ありがとうございます。